喉黒千鳥は、千鳥も口鳥、ガチ鳥族に分類される鳥類。種小苗のバイセーランディアへは、ニュージーランドののい。ニュージーランド固有種全長20センチメートル。上面は濃褐色。下面は白い羽毛で覆われる。目上部に入る眉状の反紋は白い。額から目先、耳は喉は黒い羽毛で覆われる。目の周囲に露出した皮膚は赤やオレンジ色。 くちばしの色彩はオレンジ色で先端は黒い。講子の色彩はオレンジ色。幼鳥はくちばしの色彩が黒く、講子の色彩が炭鉱色。岩礁海岸、干潟、湿原などに生息する。植生は動物食で昆虫、蜘蛛、甲殻類、軟体動物などを食べる。 移動と生死を織り混ぜて素早く、獲物に爪より捕食するが、講師で地面を探り獲物を探すこともある。繁殖形態は卵生。岩礁に巣を作り、10から12月に1回に2から3個の卵を産む。私有交代で放卵し、放卵期間は約28日。寿命は平均6年だが、最長で17年生きた個体もいる。開発による、 生息地の破壊、標本目的による乱獲人為的に移入された野猫やネズミによる捕食などにより生息数は激減している。以前はニュージーランドの南北島や周辺の当初にも分布していたが絶滅した。1970から1971年にマンゲレ島に移入する試みが進められたが、基礎本能が強いため試みは失敗している。 1993年における生息数は43から44ペアと推定されている。ありがとうございます。